ありがとうございました。世界遺産の島屋久島でどうぞ良いひとときをお過ごしください。これより先もお気をつけていってらっしゃいませ。にもたくさん雪が降りまして、その時の雪の重みに耐えきれずに折れてしまった縄文杉の枝の実物が実はこちらになるんですね。命の枝の名前が付けられておりまして、当館に大事に保存しております。この大きさで幹ではなくて枝なんですね。広々としたね洋室で、あ、海側だよ。海側山側じゃないじゃん。ほら、わー、いい景色。素敵テラス席。おー、屋久杉のテーブル。わー、いい感じ。広々としてる。見て、洗面所から小窓があってヤッホーできるよ。すごい。ヤッホー。なってないけど、これ単管だ。単管収穫済み。
おはようございます。2日目の朝です。な景色です。ちょっと雲が多いけど、今日もお天気良さそうなので、ハイキングが楽しみです。55締め殺しちゃう。ロットちゃう。締め殺しので、最終的にこういう感じで根っこで立つんで、すごく不安定になりますよね。だから枝のところから根っこだったり、空気中に根っこだとこんな感じで、自分の体を支える支柱根という。まあそんなでも昔はこういう細い根っこだった。針葉樹にも常緑落葉で4つのタイプで、まず開発になっていつも緑の葉っぱを別の葉っぱにくる常緑のこういうがで、こういうやつは葉っぱの表面に同質のホ膜がついてる、だから光を受けるとちょっと光って光っちゃう。なんで、テロ葉っぱで照葉鹿って、草食獣ですから、本来は肉食の狼なんかに食べられる存在なんで、いつも、夜も昼も、ビクビクしながら、見ながら、生きてるような動物だからちょっと安心サファリパークみたい髪を取るような。かわいい。車通ってもリラックスしてるよね。夜も行動しなきゃいけないんで、目が大きい。すごい。だから、ちょっと可愛い。かわいい。お昼時間ですから、先にうちの種御用と呼ばれるんですけども、屋久島と種子島にしか受精しない御用。
江戸時代は、屋久島は島津の殿様の領地でしたから、それが明治に入って、殿様とすると分けようかっていうんで揉めるんですね。それはもう日本中のことからと同じような状況だと思うんですけども、屋久島はやっぱり地元の人たちの土地に対する地位格というかが強かった。これが2台席。
交換用の葉っぱだから新芽が出てもういらなくなったら花びらみたいな感じでパラパラ。おはようございます。今日もいいお天気です。水平線が綺麗。緑も綺麗。今日も頑張って歩いてきます。ここから新芽が出たのではなくて他の杉の種が落ちてこれがこのまま。
3倍の倍って書いてある。はい。あ、いいですね。すごい。弥生杉が倒れてましたよ。あの弥生杉と同じ年齢、3000年で。上を見ると途中で折れてます。雷か何か落ちて途中で折れてます。伸ばすと下がったりもできますけど、たまにね、皮を剥いで持って帰る人がいるみたいで、触るぐらいはいいってこと。長いわね。下落ちない。よかったらちょっと触ってみて。ちっちゃな葉っぱ。ツワブキで。あ、ツワブキだった。ツワブキで、茎と同じ感じで、茎を食べたりします。私たちは佃煮にしたり、煮物に。これより着陸態勢に入ります。シートベルトを口の低い位置で、急にねじれのないようお締めください。